進んでください。間隔を詰めて、そこを詰めてください。フライトクラスは指示があるまでおかけにならないでください。最後にもう一つ、フライト中の飲食、喫煙並びに写真撮影はご遠慮ください。ご質問がある方はフライトアテンダントまで何なりとお申し付けください。それでは間もなく搭乗を開始します。皆様にお知らせします。まもなく搭乗を開始します。ご乗車ありがとうございました。皆様、お忘れ物がないようにご注意ください。はい、ってことでスター・ツアーズ乗り終わりました。いや、最高。過去一盛り上がってた回だったからよかった、マジで。ってことでこのままトゥモローランドテラスで夜ご飯食べたいと思います。いいパレードが寒いからいいパレード見ながら食べようかな。わからんじゃあこのまま夜ご飯食べに行きたいと思います。はい、ってことで着きました。トゥモローランドテラスです。じゃあこのままご飯を注文してどうしよっかなご飯一回注文したいと思います。レッツゴー。はい、ってことで届きました。BLT チーズバーガーです。これで750円単品ですね。であと10分ぐらいでティーパレードが始まるっていうことなんでちょっと待ってみようかなって思います。食べながら。じゃあいただきます。ごちそうさまでした。じゃあこれからいろいろと向かっていきたいと思います。はい、ということで BLT チーズバーガー食べました。うわ、すげえいいパレードの街の街のとこがもう1列ぐらいしかないよ。すごい。ってことでどうしようかな。ちょっとどうしようまあトリマどうしようかな。トゥーンタウンは着くかな。でも乗りたいもの乗りたい。トゥーンタウン行くトゥーンタウン行ってでもトゥーンタウン行っちゃったらいいパレードのあれに挟まれちゃうかな。まあいっかトゥーンタウンがね一番最後なんですよね。ということでじゃあトゥーンパーク入ります。ここら辺いろいろとアトラクションあるんではい、トゥーンパーク終わりました。ただ歩くだけなんで。じゃあ次はこれグーフィーのペイントハウス行ってきてます。はい、ということでグーフィーのペイントハウス終わりました。
じゃあ次は隣のドナドのボート行っていきたいと思います。じゃあこのままノンストップかな。はい、じゃあドナドのボート終わりました。次は正面にあるミニーの家行っていきたいと思います。いつもね、出口ね、正面から出ちゃうんですよ。こっちなんですよね。トゥーンタウンニュースフラッシュ。市民からの通報によりますと、あの危険極まるイタチ軍団は花火工事を出てトゥーンタウンの発電所に向かっているということです。目撃者のトゥーンタウン料理学校校長の話によりますと、イタチ軍団は大さじ64万564杯分ぐらいの大量のディップを運んでいたということです。はい、ってことでミニーの家終わりました。いいね。じゃあこのまんま左隣にあるこれかな、チップとデールのツリーハウス行っていきたいと思います。ノンストップでお送りします。まあ一人だから独り言をすると、まあ2階に上がる螺旋階段超狭いですよ。まあ子供が遊ぶからね、まあ狭いですよとチップとデール言いますね。でこれをこう行くと、はい、ビースキャッスルが見え、ディズニーランドホテルが見え、東京ディズニーシンデレラ城が見え、トゥモローランドが見えるという最高の場所ですね。でここを下っていくと、はい、謎の置物があります。これをレバーを引くとですね、あれ何も起きない。たまに起きるんだよねこれ。来た。今レバー引いてます。硬いレバー。ということでこうなります。でこれを押してなんか爆発させるみたいな。ってことで次はこちらガジェットのゴーコースター乗りたいと思います。現在5分待ち。いいですね、行きましょう。Remember to stay seated with your hands, arms, feet, and legs inside. And if you're traveling with kids, please watch them. Have fun. は
はい、ということでガジェットのゴーコースター終わりました。新たな発見、ガジェットのゴーコースターからタワテラが見える新たな発見をしました。じゃあこのままトゥーンタウンの最後のアトラクション、ドロジャーラビットのカートゥーンスピンに行きたいと思います。現在時刻7時46分ぐらいですね。いいパレがもうトゥーンタウンあたりまで来てますね。そろそろ終わりそうです。終盤ですね。ということで、はい、目の前にあるアトラクション、ほらいいパレも見て、これもう全然見れるよってことで、このまんまロジャーラビット行きましょう。ロジャーラビットはね、中回線が悪いんで、もしプライオリティとかプレミアムアクセス買うときはここでは買わない方がいいと思います。はい、じゃあ行っていきたいと思います。はい、ということで終わりました。ロジャーラビットのカートゥーンスピンめっちゃいいね。最高や。おー、いいパレ。いいね。In my world of dreams, flowers and butterflies talk like humans. Of course, cats do also. 最高や。いやもういいね。いいパレードってさ、あれなのかな、著作権にかかんないのかな。うわ、かっけーっていうことをファンタジーランド通れないからここで見とくか。一応多分通れないよ、ファンタジーランド。Just think happy thoughts, and you'll be fine in no time. I'll get you for this, man. If it's the last thing I do. 最高の喜びだ。まずちょっと金を潰しなぜ。いいじゃない。だってまずは常連のプラネットダンサーだもんね。Señorita, nuestro amor es eterno. Hasta el infinito y más allá. 「
ちょっとこするだけだよ。よっしゃ。ご主人様とよ。Sure is. I mean, come on. Did I deliver or what? はい、ということで見終わりました。いや、すごい。久々に見たら感動した。ということで、このままここにあるプサンのハニーハントに向かいたいと思います。レッツゴー。8分待ち、やっば。これいつもプライオリティパスとかがあるアトラクションなんですよ。なのにこれが8分待ち。さあどこまでQライン、もう乗り場直行じゃないかな。マジ？本当に乗り場直行じゃないこれ。やばいつもここら辺で待つんですよ、プライオリティとなっても。うわ、乗り場直行じゃん。やば乗り場直行だ。やったね。プーさんがこんなつくってことは本当にないと思うから、これはめっちゃ貴重かも。早朝行くぐらいしかここに並べないから、いやこれは貴重ですね。それじゃあ行きましょう。俺様は安全なことが大好きだよ。みんなの安全のために立ち上がったり、手や足をハニーポットの外に出したりしちゃダメだぞ。それと子供から目を離さないこと、よろしく。そんじゃな、また会おうぜ。ここですね、待つの。全然8分じゃない。Now, for a safe visit, be sure to stay at the seat. 熊のプーさんはクリストファー・ロビンに風船が欲しいと言いました。風船なんか何に使うの？蜂蜜取るの。風船じゃ蜂蜜は取れないよ。取れるよ。はい。ってことで、クマプーさんのハニーハント終わりました。かわいい。はい、ってことで、どっちが近いんだろう。こっちかな。ピノキオの冒険旅行乗っていきたいと思います。レッツゴー。皆さんもピノキオと同じように。はい、ってことで、ピノキオ7人の小人終わりました。ピノキオの冒険旅行終わりました。ということで、次は、いつはスモールワールド with グルート乗っていきたいと思います。レッツゴー。
はい、ということで、It's Small World 終わりました。いや、やっぱり小さな世界はマジで神曲。っていうことで、閉まであと30分っていうことで、乗れるものが、ちょっといろんなものに乗りたいものはありますが、本編をループしたいと思います。ループできればできるほど、多分1回で終わっちゃうと思うけど、じゃあ、このまま本編行きましょう。ダークライドをね、乗ってないんで、ほぼ。最後の締めで乗っていきましょう。レッツゴー。あとちょっとキャストさんが2人いそうなところでちょっと写真撮ろうかなだったりできたらねじゃあそれじゃあ本店に向かって歩いていきます。はい、ということでホーンテッドマンション着きました。ということで乗っていきたいと思います。レッツゴー。扉一つない部屋で身の毛もよだつ不気味な響きが館の中に広がる。ろうそくの炎が風もないのに揺れるのか。ほら、そこにもここにも亡霊たちが。諸君の恐れおののく姿を見て、彼らは喜びの笑みを浮かべているのだ。この不思議な気配を諸君は感じただろうか。部屋が伸びているのか、それとも諸君の目の錯覚なのか。よーく見るがいい。この部屋には窓も扉も全くない。慌ててももう遅い。果たして諸君はこの部屋から出ることができるかな。私ならこうやって出るがな。これは失礼。脅かすつもりじゃなかったんだがまだこれは本能城の口。本物の恐怖はこれからこれから。さあ、案内するとしよう。みんな一緒についてくるがいい。この乗り物が諸君を恐怖の世界へ案内する。そのまま乗り場直行だ。はい、ということでホーンテッドマンション終わりました。いやー、神アトラクションということで、現在時刻8時45分、閉園まであと15分です。ということで、ソーシャルリーチフォーザスターズが始まるけど、まずはスプラッシュがやってんじゃない？スプラッシュ行ってこようかな。じゃあ行ってきますわ。スプラッシュ行ってくるわ。はい、ということで来ました。スプラッシュマウンテン前です。現在時刻15分待ち。本当かよ。何カットされちゃってるかな。いや、これQラインだね。そっから並べるよね。来たー。じゃあ乗っていきたいと思います。はい、ということで並べました。8時45分。15分待ちで誰もいない。やば。暑すぎるって。
暑すぎるって。じゃあこのままどこまで滑るのか見てみましょう。ピンマイク持ってくればよかった。やば早朝に北振りに爽快感やばいんだけど、スプラッシュマウンテンのデザインは待てるわ、待てる。50分だったら待てる。こいつらがウサギどんを捕まえようと目をギラつかせて狙っている。まあここまではここまではどこまでこれ早朝よりやばいぞ何名様ですかって呼んでもうすぐ乗り場だったらやばいここか、早朝と一緒の。でもすごいちゃんと15分待つといいね。はい、ということでラストスプラッシュマウンテン終わりました。現在時刻9時4分で閉園です。いや最後の最後でいいね。アートアクションを15分待ちで乗れたことが本当に嬉しいです。じゃあこのまま帰りたいと思います。じゃあ帰ります。リーチフォーザスターズで花火、おおすげえやば。素敵なひとときになりましたことを願っております。いや最後の炎見れてよかったじゃあこのまま帰りたいと思います。ちょっといろいろプロップス取ってから帰ろうかなって思います。ネオロペンのねものとかいろいろと多分ここら辺のワールドバザール前とかでいろいろと多分あるんで見ようかな。
はい、ということで皆さんお疲れ様でした。はい、ここにもプロップスがあります。今日急遽仕事終わりに、6時20分40分ぐらいかな、入園してたったの3時間ぐらいいたんですが、すごく楽しませていただきました。ありがとうございます。いや、こうか、ディズニーランド行くのはまあ5時間円だと12月だからな、3、4ヶ月ぶり。でもまだ一日中楽しめてないんですよね。一日中楽しんだのが本当に1年ぶり、1年1ヶ月ぶりなので、超久々に来れて、アトラクションとかね、いろいろ乗れて、しかも今日ね、午前中はね、あいにくの台風でディズニーランドシーどっちも空いてたっていうことで、今日はちょっといきなりですが行きました。一番何かすごいかなと思ったら、スプラッシュ閉園前とかずっと15分待ちとかだったんですよね。でプライオリティパス最初のプーさんのハニーハントも8分待ちだったりとか、もう乗り場直行とかですごかったです。はい、ということで、この動画が良かったらチャンネル登録、グッドボタン、そしてコメントよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さよなら。はい、ということで退園します。疲れなく程よく遊べたからいいかな。めっちゃやっぱりこれから5時入園のあれなんですよね。はい、退園お疲れ様でした。チャンネル登録、グッドボタン、コメントよろしくお願いします。チャンネル登録はね、下のボタンから押せるのでよろしくお願いします。また次回の動画でお会いしましょう。さよなら。